15万3691キロ、アルトでございます。3枚ドアのバンでございます。平成15年式とうちの在庫にしては新しい方ですが、11年前のお車でございます。車検の方が27年3月までございます。5速マニュアルでございます。パワステなし、 ABS なし、集中ロックなし、ボディに少し錆び目ありですが、四駆のマニュアルでございます。四駆はいいですね、安定感があります。そして4ナンバーということで、維持費もさらにお安く楽しく乗れる1台でございます。現在高速道路テストしておりますが、非常に好調。エンジンルームとか見ましてもですね、もう見るからにちゃんとやっていたなという分かる、25年3月の整備記録の、あの工場のですね、認証工場のステッカーも残っている車両でございまして、なかなかいい感じでございます。エアコンの方もしっかり冷えますし、反応もいいですね。ちゃんとエアコンがついてますからね。あとはなしなしという3枚ドアですけども、なかなかこれですね、いいです。250キロ走った後で、どうですかね、248キロ走って燃料このぐらい残ってる、満タンから走ってですね、まあ、高速道路でずっと走ってたので、このぐらい燃費かなり伸びてるみたいですね。肉でも、肉よりはやっぱ若干劣るのかもわからないですけども、これだけ受ければかなり走れるんではないでしょうかという1台でございます。でですね、今回はですね、とりあえず現状で激安でお出しできればと思います。エンジンオイルも綺麗ですし、まあ今のところ気になるようなところはないので、まあ、乗り潰すのにもお仕事使われもいいんじゃないでしょうか。まあパワーステなしなので、パワーステありよりは若干重いかもしれないですけど、タイヤも小さいですから、全然そんなに苦労するような重さではございません。ハンドルが若干中心よりちょっと左にずれてますかね。まあ無事故実走行、自走行ですけども、修復歴あるかもですかね。まあ、あの直進性は安定してますんで、ハンドル離してまっすぐ走ってくれてますんで、今離してます。そんな感じですから、いい感じだと思います。まあ、これだけ燃費もですね、良ければですね、十分仕事の役にも立つんではないでしょうか。バンですので、シート後ろ側のフラットに倒れになってます。ちょっとレカロシートとか乗ってますけど、これは気にしないでください。ということで、まあ激安で販売できると思います。現在は夏タイヤ履いております。社外アルミですが、いわゆる量販店のお安い社外アルミのような感じで、ガリ傷もあります。ボディは大きな、表面の浮いてくるようなサビは後ろの方にはありますけども、いかにもっていうような、ちょっと恥ずかしいようなのは少ないかもしれませんが、サビちょっと外装の方は説明した後に見ていただければと思います。こんな感じでございます。ありがとうございます。